こんにちは、オートウエストエンドです。今回はいつも言っているシェル石油の支払い方法にご覧のようにシェルペイ、シェルイージーペイというサービスがあるとのことで今回試していきました。僕は今カナダのバンクーバーにいるんですが、北米ではこのサービスが最近なんでしょうか始まってよくタッチレス決済の広告を見かけます。この最近の感染症の流行でおそらく後押しになったんでしょうかね。ガスタンクも残り4分の1くらいになったので、この機会にどれくらい便利なのかというところをチェックしていきたいと思います。もし日本でもこういったサービスがあるようでしたらコメント欄で教えてください。ということで右手に見えてきましたシェルのスタンドです。以前このスタンドではガソリン添加剤、シリンダーバルブ周りのカーボンを焼き切ってくれると、きれいにしてくれるというものを注入しました。割と燃費が良くなったように感じているんですが、もしかしたら気のせいかもしれません。インジェクター内、バルブ内がきれいになってくれればいいなという感じで入れております。一応その動画をリンク貼っておきますので、また興味のある方は見てみてください。それでは実際にシェルペイというものを使っていきたいと思います。まずアプリを立ち上げまして、真ん中のペイというボタンを押します。そうしますと、店内実施支払うか、このポンプの前で支払うかと表示がありますので、今回はポンプの前で支払うと、それをタッチしますと、このポンプの番号を入力する画面になります。本来ならね、この車から降りてクレジットカードで支払うという工程があるんですが、もうまだこの車に乗ったまま操作を行うという感じです。ちょっとね、変な感じですが。はい。7番と入力しました。そして確認ボタンを押します。そうしますと、このスタンドがちゃんと特定されなかったみたいで、もう一回やり直してみました。そうしますと、このスタンドが認識されて、そしてどれくらい入れるかという金額を設定して、その後今回は Apple Pay で支払うことにしました。はい。ということで、もうこれで支払い完了と。クレジットカードを事前に登録しておけば、そのクレジットカードで支払うこともできるようです。ということで、ガソリンをね、入れ始めてくださいという表示が出たので、外に出て入れていきます。こちらの表示はもうすでにこのノズルを取り出してグレードを選択してという画面になっていました。はい、ということでオクタン価91の、廃屋を入れていきます。今回はとりあえず60ドル、カナダドルで60ドルを選択したので、割と早く終わるようなそんな感じです。タッチレス決済といってもこういう風にこのポンプのノズルをね触るので、これはね触らないと入れれないですよね。なので支払い工程、その分の触らなければいけないその工程をカットできるという意味では意味がねあると思います。そしてこれがねこんな感じで60ドルまでおそらく自動的に止まってくれると思います。
だいたい60カナダドルですと日本円で5000円いかないぐらいでしょうか。それでだいたい40リットルぐらい入る感じですね。この BMW X5 は80リットル入るので、ちょうどタンク半分ぐらい追加で入れたことになります。はい、ということで60ドルでちゃんと止まってくれました。そしてこのままノズルを戻してとやります。この後いつもですとクレジットカードでこの機械の前で払った場合はレシートを選択するボタンがあるんですが、今回このシェルペイで支払いをした場合には機械側にはレシートの選択ボタンは出てきませんでした。そしてこのアプリの方にレシートが見れそうなそんなボタンがありますので、後ほど押してみたいと思います。そして映像の方はこちらがいつも使用していますクレジットカードの挿入口と、その下に暗証番号を入力するボタンが並んでいます。普段ならここをね触ることになるんですが、タッチレスということでこの部分が割愛されていると、スキップできるということですね。ちなみにこのねタンクのキャップの紐が切れているので、それも新しく今後交換していきたいと思います。そして車内に戻りましてスマホを見てみますと、こんな感じでレシートを見るというボタンが下の左にありましたので押してみました。そうするとレシートがこんな感じで普通に見れます。基本的にはずっと残ってくれると思いますので、なくす心配もないですし、あと確定申告とかね、そういった時にもこういう電子レシートの方が便利なのかもしれません。そしてこのレシートの履歴ボタンを押しますと、今回はね初めて使ったので1つしかありませんが、そこにザザザッと出ると思います。燃費管理とかそういうのにも使えるのかなと思いました。そしてこちらアプリの一番下の方にメニュータブがありまして、ガソリンスタンドのタブを押しますと周辺のシェル石油のスタンドの位置が表示され、レシートのタブを押しますとレシートが表示、そしてセッティングの方に行きますと、このアプリのツアーとして使い方のチュートリアルが出てきました。この店内で支払う場合にはどうしたらいいのかちょっと疑問だったんですが、これを見る限りではこのアプリに QR コードが表示されるようで、それを店員さんにスキャンをしてもらうことで支払えるというような流れにだそうです。そして今いるスタンドをちょっとね拡大してみて、このスタンドを選択してそれで支払いを最初はするのかなと思っていたんですが、特にスタンドの設定画面、支払い前にはその画面にはならなかったので、おそらく GPS で見てるんですかね。それで自分のいるスタンドの場所が自動的に特定されて、その中でポンプの番号だけを入力して、そして支払いをしていくと、使う側としてはすごいシンプルな流れですね。そしてこのアプリ内で事前にそれぞれのガソリンスタンドのガソリン料金も見れるのかなとやってみましたが、さすがにその機能はいろんな理由があるんでしょうね、ついておりませんでした。なので僕はガスバディという別のガソリンスタンドごとのガソリン料金が全部出るアプリを使っています。ただそれも更新頻度がそれぞれの使っている人が善意で更新していくので、結構情報が古いこともあります。なので何件かねスタンドをたらい回しにされることも、安いガス料金を求めてねということもあります。今回はシェルペイというタッチレス決済を試してみました。日本でもなんとかペイというのがたくさんあると思いますが、こちらも結構流行っているようです。そしてこのシェルペイに関しては財布を持たなくてもこれ支払いできるということになりますよね。なのでスタンドに着いた時にいちいちね
財布を出してカードをマシーンに入れてという工程が省けるので、自分としては楽ですよね、やっぱりと感じました。あとはレシートを保管できる、デジタルで保管できるという点も便利かなと思います。その他の利点、今思いつくところですと、例えば治安の悪い地域、日本ではあんまりそういうところないかもしれませんが、そういったところで財布を出して、クレジットカードを出してという工程が車の外で行わなくて済むので、安全面でもいいのかなと感じました。ということで、今回の動画参考になったという方はいいねボタンを、こういった車にまつわる便利な機能紹介動画また見たいという方はぜひ登録ボタンをお願いいたします。それでは今回も最後までご覧いただきありがとうございました。またお会いしましょう。